好きなだけ泊まっていいよ。今日から二人っきりのスイートライフ。愚かであることが止められない。ボッ、髪ボッサボサ。ごめん足立さん。あ、嫉妬するなんてもっと余裕持たなきゃな。足立は俺にとって特別なんだから。黒沢、これ以上一緒にいるのしんどいんだよ。